私だけ置いて行かれるのはなぜ。そして私がそこに行けないのはなぜ。終わりのない私の問いに答えはあるはずもない。ねえおじさま、おじさまはもういないのだから。おじさま、私はあなたのあそこに朽ちることのない永遠の花。私に似ていなくって、そう、私に似ているわ。私はおじさまに作られたお人形、おじさまの血を分けた最後のバラ。あの子の髪の毛と白い皮膚と歯と骨を集めて作られたの。そして口移しでくれたわね、あの子の魂を。ねえおじさま、おじさまの涙の結晶、ナイチンゲールの白いバラ、血の通わぬお人形、赤いバラにはなれないの。だけど私はあの子の瞳を通してこの世界のすべてが見える。おじさま、この世界のすべてが。私はおじさまの血を分けた最後のバラ。この赤みが刺すのは充血のせい。おじさまは愛するあの子を永遠に生かし続けたいと思った。そして病気で先のないあの子の息を止めた。ねえおじさま、おじさまのしたことは許されぬ罪だけど、おじさま、これは神の御業、これは正しかったのよ。私はおじさまを許すわ。おじさま、私を作ってくれてありがとう。私は白バラ、おじさまの血を分けた最後のバラ。おじさまの血を吸って赤いバラになるの。私とこの子はよみがえる。ねえおじさま、さようならおじさま、お別れよ。